5月6日晴れ。こんにちは、アンナです。あれ、スースケが観葉植物の前で何かをしているよ。実は、スースケはさっき壁に吊るされているネズミくんのおもちゃで遊んでいました。でも、ネズミくんを引っ張りすぎて、その反動でネズミくんは観葉植物に絡まってしまいました。スースケはそれを取ろうとしているみたいです。あ、スースケがネズミくんを取ることに成功しました。と思ったら、ネズミくんはまた観葉植物に絡まってしまいました。実は、ネズミくんの紐の先はゴムになっています。なので、引っ張れば引っ張るほど、その反動で引っ張られてしまうみたいです。ねえ、さとくん、ネズミくん、取れないよ。さとくんはネズミくんを取ってあげました。すると、スースケはまた楽しそうに遊び始めました。でも、しばらくすると、スースケはネズミくんに飽きてしまって、床に寝転んでしまいました。そして、つまらなそうに、どこかへ行ってしまいました。さとくんは、スースケが大好きなマガの手を取り出しました。すると、スースケは、また、戻ってきて、今度は、さとくんと一緒に遊び始めました。スースケはやっぱり、さとくんに遊んでもらう方が楽しいみたいです。あ、りんちゃんも来ました。
しばらくすると、スースケとりんちゃんは疲れてしまって床で寝転んでしまいました。スースケ、今日もさとくんにいっぱい遊んでもらってよかったね。明日もまた遊んでもらえるといいね。じゃあ、今日はここまでです。またね。バイバイ。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録といいねを押してくれると嬉しいです。